台風11号は昨日午後9時に温帯低気圧に変わりましたが、道内は道北を中心に非常に強い風が吹いています。札幌では昨日最大瞬間風速30.2 メートルと今年一番の暴風を観測。市内では倒木が相次いで発生し、道路や歩道を塞ぐなどしました。また留萌市によりますと、屋根のトタンや外壁が剥がれるなどの被害が15件以上発生したということです。大荒れの天気の峠は越えましたが、引き続き日本海側北部では暴風に、日本海側と太平洋側西部では高波にも警戒が必要です。